癖になる気になるでしょう。こんなチンコロコンペタネがハゲを聞きになるとロッキーとマーラの気になるでしょう。イエーイ。皆さんまたまたやってきました。今日は外から気になるでしょう。中華さどうすか。気持ちいいもうこのまま昼寝しそうやね。ねえねえで寝れる今。寝れる。そうでこの椅子がまたいいよね。このそうなんかこのキャンプ椅子なんちゅうこれピクニック椅子みたいなやつ。もうこれ聞こえたこれちょっと。ね今方法系教が鳴いてますけど。いい感じ。いやーしかし最近気になることがねあるんやけどさ。ある。なんか何気になる。何かな。あるって言ったの。何かなって。いろいろ不思議ですよね。例えばどんなこと。いや世界中すごいこと起こってるんやん。例えばねもう目も見えないぐらいの細胞ぐらいの大きさのそのウイルスで、世界中大騒ぎになってるのがすごいなと思って、Facebook とか Instagram 見るとね、友達世界中の友達みんなこう同じような悩みとか、同じようなチャレンジとか、いろいろあるね。そっと思かって。ウイルス小さいよね。ウイルス見えんよね。見えん。こう顕微鏡でこうやってこうして作って見えんね。見らないかんだけどさ。全然見えないのに。ね、不思議ね。なんか小さいものなのにあんだけ大きい影響をすっごいよね。及ぼすってなんかすごくね。そう。ね。でもさ小さいといえばさ、なんか小さいって日本の得意技みたいなところがあるでしょ。ある。何でもコンパクトにするみたいな。コンパクト上手ね。もう日本人コンパクト上手よ。悪いけど、すごい上手。そう。もういろんなものコンパクトとか折りたたみとかね。もう私テキサスの広い家で育ったんで、あなたの住んだアパートに初めて見た時に、こんなところで4人がずっと暮らしてたってこんなところで思うとすごいなと思って。いやーでもびっくりした。まあ凝らせるよね。暮らせるもんですよ。やってみたら、できるよね。でコンパクトだと全てがこうちゃんと出したり片付けたりっていうのをちゃんとやらないかんから、案外こう綺麗になる部屋の中が。まあアメリカもちゃんと片付けるけど、いやまあそうだけど全部大きい。まあ全部 OK。 でもほら広い場所があればさ出しっぱなしとっても OK とかあるよ。まあ OK だけど、でもね、あと日本に来てね、最初はね、私いつもレストランに行ってたら、もう水飲みたくて、水くださいって言ったら、このちっぽけなコップでちっぽけな水ちょっとだけそれですぐ飲み終わって、またお願いします何回もしないといけなかったんよ。そうやったね。そう思い出すわ。そうで最後はもうビールジョッキ持ってきてくれって言ってビールジョッキに水入れて水を飲むレストランでどうしてもビールに行くね話が。ねえいやでも本当にね、結婚してすぐの頃それを一番最初俺はちょっとチャレンジでレストランに行って、まだほら日本語があんま喋れんやったよね。いつもお願いして、あんた悪いけどビールのジョッキで水もらってとか言って頼まれる。で俺そんなことさ日本で普通そんなん頼まんやろ思って。でもやっぱ奥さんのねこう希望やからさ、こっちはいやそんな俺恥ずかしいことせんって。別に恥ずかしくない。それやったらだって奥さんが欲しいって言ってるからって言えばいいんで、ですいませんっつってビールのジョッキでお冷やもらっていいですかとか言ったら向こうはみたいな顔で。でもまあ言ったらね持ってきてくれるちゃんと。慣れたね。で慣れる人はちゃんとピッチャー持ってきてくれる。こんなそうピッチャーも持ってきてくれるよね。ピッチャーとビールのジョッキもう水飲み放題みたいな。しかも無料みたいなね。あれよかった。だってアメリカのテキサス州でもこれぐらいのコップで出てくるよ。花瓶みたいなコップやもんねあれ。500ミリぐらい入ってるんやな。1リッター。1リットルぐらい。だって氷を入れてそれにガーって入れるけんが1リッターぐらい入っとるあれ。それででも何回も。
入れてもらう。リフィルって言おうとそうしかもさ、そうそれなんよ。テキサスとかやったらアメリカはまあ全般そうかもしれんけど、もうなんかおかわり当たり前、飲み物のね。ね。だから何頼んでもアイスティーならアイスティー中って頼んだらこう空っぽになりよったらもう来てもうジャーってついすてくれる。ぐ入れてくれるよね。そうあれに砂糖入れたらあ期間で入れてしまうと怒るんよ。あそうか。味がちょうどいいになってたのにとか思う時あるけど、なるほど、甘さの加減がね。でもね、なるほど日本と全然違う。いやだから日本は何でもコンパクト、テキサスは逆やんね。大きい、何でもたくさん、でかい。広いってね。だってね、私子供の時にね、階段がある家に階段住みたいなと思って。ほう、階段がある家。だって知り合いの中で誰も2階、家の2階はなかったんよ。テキサス2階ないの？あの時はあんまりなかったよね。もうみんな広くする。あ、そうか。もっとスペース欲しいならもう広くしていい。なるほど、土地が上に行かんでいい。広いから横に広くなりゃいいわけだ。そうだけど2階ある家はあれはもうなんかお金持ちの人なと思って。なるほどね。階段ある家で暮らしたで、あれでしょ、階段登るところのこの柱こうシャレーたこのくるーちなってなんかこうこのツルツルの木でこうカーみたいなのもあるね。よう映画とか出てくるやつ。はい。でも階段なしで育ったから、日本に来て階段ある家に住んでたら、登るのがめんどくさいって思った。それでめんどくさいってあんたどうするの？だって東京の人とか大変よ。全部地下鉄とかやけど、もう毎日何回も階段行ったり来たりするよね。あれはすごいよね。あれだけで運動になるよね。運動。いやー本当ですよ。そうです。今ここちょっと高いところで撮ってるんですけど、ここに登ってくる間でさっきあんまり出かけてないからはーいはーち言いながら俺もはーい上がってきたね。やばいね。ね、ちょっともうちょっと運動した方がいい。もうちょっと運動した方がいい。うちの中でね。どうしようか。ラジオ体操でもやるか。ラジオ体操第一、よーいってチャンチャンチャランチャンチャンチャン夜の散歩でいい。チャランチャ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 ン腕を前から上げて背負いの運動みたいなね。どこまでやるの？知らん。止めてよあんた。もうあんた。もうあんた。気になるでしょうです。違う、遅いし止めるの。もうちょっと早く止めてよ。ということで皆さん、まあね、日本はコンパクト、そしてテキサスは大きい、そして今世界中にもう本当に大きな影響を及ぼしてるはなんとですね、この目にも見えないようなもう小さいウイルス、ね、もうこのせいで俺たちは今ねシックハックしてますけど、なんかねこの小さくて見えないぐらいなのに実は大きい影響を及ぼすっていうのが、結構俺たちの生活にもあるんじゃないかなとね。ウイルスはもちろんそうなんだけど、なんとですよ、聖書にはもっとねすごい面白いこと書いてある。イエス・キリストがね天国じゃこんなんですよっていう例えをいっぱい話してくれてるところがあるんですよ。でその中からちょっとね紹介してみたい。マタイによる福音書のね13章。またいいところを読んこの前もそれ言ったよね。言ったね。すいません。っていうかよう覚えとんな。あんた誰と一緒に住んどるの？知らん。ちょっと旦那の顔見てみたいけど。あんたよ。あらじゃあマタイの、13章ね、31節からね読んでみますね。こんな風に書いてある。またイエスはこんな例えも話されました。天国は畑にまいたからし種のようなものです。それはどんな種よりも小粒ですが、成長すると大きな木になり、鳥が巣を作れるほどになりますって書いてあるんですよ。だからね、みんなからし種って見たことない。からし種、からしの種、英語で言うとマスタードシード、マスタードの種ね。プチプチしたこんな、だってこう粒マスタードあるやん。あるね、あるね。粗挽きね。あれはでもちょっと大きい方かもしれない。あれ大きいかもしれない。もっとこのイエスさんが言ってたからし種って本当にもっと小さい、もうごま粒より小さいようなやつやね。ごまよりちっちゃいよね。であんな小さい種なのに地面に植えるとそれが芽を出して葉っぱが出てきて茎が伸びて、もうこれぐらいのでかくなって、そうこういう風に木になって鳥が巣を作れるようにまでなるっていう。だから天国っていうのはそんな風に最初小さく始まるんですよっていうことかなって。だか
なんかひょっとしたら俺らは見落としてしまう。なんか天国、なんかこうすごい宣伝の車が来て、皆さん今日は天国がありますよ、こちらですよとか言えばさ、わかるよね。わかるね。うんわかりやすいね。わかりやすい。でも今の見たら天国そんなんやない場合って書いてあったよね。からし種みたいに小さい種やんって、始まりは相当小さいよって書いてあった。だからなんか俺たち見えないからっつってなんか力がないとか、どうでもいいとか、そういうことでもないんかなってね。なんか今書いてあったの見ると、天国ってそんな風に小さく始まってすごい大きくなるんやったら、じゃあもっとなんか天国の種がどっかそこら辺に落ちとらせんやろうか、自分の毎日にこう散りばめられとらせんやろうかってね、見て回ったらこれなかなかねいろんな発見があるんじゃないかなと思って、今日はシェアさせてもらいましたけど、まあしかしね本当にいい季節になってきたんでね、皆さんますます元気に過ごしてほしいな。そしてこのイエス様が言ってるね天国の種見つけてほしい。そして味わってほしい、ね。そして体験してもらえたら本当嬉しいなと思います。ということで今日はテキサスの巨大ステーキの夢でも見ながらね、もうでかいですよ、こんなんですよ、もうこんなの一人で食う、しかもこんな分厚いっていうね、そういう夢でも見ながらですねお別れしたいと思います。じゃあまた次回の気になるでしょうでお会いしましょう。はい、じゃあまたね、バイバイ。バイバイ。